どうぞ。スズメバチをこれだけ集めて一つのケースにまとめてみたという実験をやってみたいと思います。ここには幹を抜いてある葉っぱがたくさんあって、そこにスズメバチが集まってきます。それを片っ端から取り集めて一つのケースに入れるという実験です。ではやっていきましょう。そしてスズメバチが幹に集まってきています。一回下向けます、うん、入りましたらまずパウチにこのスズメバチを移動させます。この時に気をつける点は手にスズメバチが当たらないように入れることです。刺されるとさっき刺されましたが結構痛いです。でパウチに入れましたら極力動けないような状態にしてピンセットで胸部と腹部の間のくびれの部分を掴みます。あーっと失敗しました。成功です。ちなみに直撮りすることもできます。直撮りの際は刺されるリスクがさらに上がるのでご注意ください。くびれを狙って